こんにちは、ルルです。本日もよろしくお願いいたします。ぜひ最後まで見てくださいね。それでは動画スタートです。本日は前回ご紹介した地層ネイルをじゅわっと広がるジェルのシリーズでやってみます。こちらのギャルは以前にの動画でご紹介しています。こちらもぜひ見てくださいね。パレットにギャルを置いていきます。ざっくり混ぜます。ネイルチップにクリアホワイトを塗ってあります。ふわっと広がるようにしてくれるクリアゲルです。毛先のついてある筆でジェルを取ります。もっと広がっていってくれると思ったのですが、あまり広がりませんでした。こちらにクリアを垂らしたら広がるかな？
思ったほど広がらないんですね。サイドにジェルが溜まってきたので、逆さにして中心にジェルを戻します。これはこれで可愛いですね。次はテクスチャーの緩めのクリアジェルを混ぜてみました。少し広がるのを待ちます。逆さにしてサイドのジェルを戻します。今度はゴールドのジェルも置きます。逆さにして中心にジェルを集めます。
薄い感じだったので、一度硬化してからもう一度色を重ねました。すべて硬化しました。いろいろな模様になって面白いですね。ゴールドを入れるとより奥行きが出ました。ぜひやってみてね。ご視聴ありがとうございました。フォロー、いいねもよろしくお願いいたします。